皆さんこんにちは。なんか紅玉球で花火上がってるのってなんか面白いですよね。この音楽でね、あ、最後のステージなんだなと思って、ここにいるとなぜか花火が上がってると今回は11月7日ということで、SAO がクリアされた日付らしいですね。ちょうど2024年の、11月7日キリトたちが解放されたと。まあこの SAOIF っていうゲームでもね、あの引退してアインクラッドから解放された人々はいたんですけどね、私はまだ囚われたままです。ということで、なぜか、スターバーストストリーム、あの数々の中二病患者を生み出したと言われているスターバーストストリームってやつが、出てますね。再現したスキルとなっておりますと。こちらね、片手直拳のスキルなのに、スターバーストストリームと、意味がわかんないですね。どういう感じなんですかね。あの原作みたいに普段片手直拳だけど、あの二刀流に切り替えて、あの打ち始めるのか、なんか剣がもう一本も、あのモーション時に出てくるっていうことだったんですけど、どうなんですかね。ちょっとね、楽しみですね。当たったらちょっと、見ていこうかと思うんですけど、なんか生えてくんのかな。なんか背中からデュクシって生えてくんのかな。よくわかんないですけど、残属性オンリーですね。防御かける2、攻撃力が上昇と、いつもの、片手直拳のフルバースト効果ですね。で、アスナ2枚でクリ率 500% と。で、ヒースクリフが入ってなければ自然属性の足をダメージ 100% 上昇と。で、バースト時、5510% 最大ダメージですね。まあ、ここら辺はマゾロザより、まあ、当たれば強いけど、その代わり16連撃ってことで、まあ、ちょっと長めと。で、バースト時に打った場合のクールタイムが40秒とちょっと長めで、で、発動条件が静、火、風、残と。いったところで、まあこれをこれはバーストか、普通の。これフルバーストじゃないんだ。これバーストなんですよね。スターバーストストリームと。これ、あの、滅びのバーストストリームとなんか、響きが似ているんですけど。こちらのおじさんは、キリトに、剣を、あ、このイラストさ、なんか、つながってるらしいですよね。らしいんだけどね。このおじさんなんか、あのアクセルのパーラ4ということで、まあ、これを引いていく感じですけど、ステップ3、あ、ステップ1の提供割合はどうなんだろう、 0.650。 あ、これはね、いつも通りですね、この辺りは。で、ステ3の確定枠ね、 8% かと思いきや、16.250% とちょっと良心的になってるのが嬉しいですね。まあ、ステさんだからって、まあ、敬遠するまではいかないのかなと、思うんですけど、まあ、1周6250ジェムなので、まあ、3周はいけないか、まあ、2周くらいはしてみようかなと。638で、あ、3周いけるか。まあ、よくわかんないんですけど、ちょっと、まあ、やってみようかと。で、その前にね、これ今だけ、今日だけですね、11月7日限定の、星4キリと確定1回無料オーダーと。で、まあ、リセマラするならね、これ、リセマラする人はこの先人かける強者キリトとか、まあ、狙ってもいいか。あ、まあ、どっちかっていうと夜空に、あ、試し一戦か。とか、夜空に咲く青原キリトとか、まあ、の方が、まあ、いい気はするんですよね。あの残属性オンリーのフルバーじゃないんで、先人かける強者キリトがね。だからそっちのパワラさん狙った方が、まあ後に、まあ後にっていうか、まあ今はあれか、今こっちがスタバあれだ、スタバをあれだな、あの今1250ジェムもらえるんで、あのアンケートの結果でね、1000ジェムもらえるんですよ、今の期間。あのどれだっけ、あれどれだ、あ、まあいいや。これか、これこれこれ。先順プレゼントっていうことで、11月27日までやってるんで、まあ、これと合わせてね、あの、オーダー引けるようになるときの、メインクエスト達成で確か250円もらえるんで、まあ、いつものリセマラをやればね、オーダー引くときにね、1250円も手に入るんで、まあ、これでスタバ引いて、まあ、これは別に何当たってもいいですよ、スタバ引けば。
まあ、スタバ先引いた方がね、モーションね、見てて面白いと思うんで、まあ、せっかくなんで、この無料オーダーね、先にね、見ていこうかと思います。まあ、無料オーダー、これ、なんて言うんだろう。え、いきなり？いきなり？あ、これ、あ、そっか、一回オーダーか。あ、なんの演出もない。いらな。ゴミ切り。ガスト行きてえな。ガストって飲食店ありますよね。俺大好きなんですよ。もうね、近所にないんで、スイッチが90と余ると。しかももうこれ持ってるんですよ。あー、もういらねえ。いらねえ。あ、なんか、かやばくんのスタンプ受け取った。何のスタンプ？まあいいや、後で見るか。ということで、こちら、まあ、ヒースクリフの方が当たったら、なんかこうね、進化すると、この、ヒースクリフの鎧がもらえるということで、まあ、こっち当たったら当たってて面白いんで、とりあえずね、ステさんまで、行ってみようかと思います。なんか、ギルチャがぴょっぴょぴょっぴょ鳴ってますけれども、あれですかね、多分、スタバが出たんで、まあ、スタバに関しての、チャットなのか、それとも、他の11月7日の、キャンペーンにおー、いらない、持ってる。なんでいきなり出たんだろう、星4が。謎すぎる。これあれですね、75層の、背景ですね。いいですね。これはヒースクリフですかね。さすが、あ、ヒースクリフかな。いきなり来たかな。課金じゃない。あ、覚醒だ。え、覚醒持ってる。キリとかな、やっぱり。なんでや、なんでそういうことするん、マジで。チョムンキリとイムニダなんですけど、これはキリとよろしくな。もうこれなんでさ出ない、キリとかな、やっぱり。アスナニの彼女もいて、なんだっけ、キリトかな。うん、キリトがね、自分は思わないんだけど、周りにキリトに似てるってよく言われる。わらわらわら。この間ドキュンに絡まれた時も、気がついたら意識なくて周りに人が血だらけで倒れてたしな。わらわらわら。やーべえ。ちなみに彼女もアスナに似てる。かっこ聞いてないわら。ちょ、これ言いたくなるよね。なんかさ、この、なんかニコニコ大百科とか見るとさ、これを言ってる人が生きってるからって、キリトが生きってるとは限らないみたいな、言ってないみたいなこと。言ってる。まあ正直どうでも、どっちでもええんやけど。もう診断メーカーもな、おもろいな、これ。アスナニの彼女ってさ、どういう感じなの？もうなんか俺いつも言ってる気がすんな。お、これは。中二。いやー、いいっすよね、中二病。最高っすよね。中二病大好きなんだよな。中二病の、なんか中二病で、なんか香ばしくて痛々しい、やつが出てくるアニメとか見て、もだえるのが好きで気持ち悪い。やばいさ、やばい趣味してんじゃんって。これさ、なんかちょっと、当たんない気してきたな。これさ、引いてるけどさ、俺もう、クレジットカードの使用上限来てるのかなんか知んないけどさ、支払い拒否されてるからさ、お金かけらんないっていうかさ、もうやばい、本当にガチであれだわ、お金払いきんないかもしんなくて、ガチで借りようと思ってる。ちょっと先月さ、アスナ結婚記念、キリアス結婚記念日までちょっと手出さなきゃよかったと思ってる。あれマジやりすぎた、ちょっと。身内にはね、貯金しなと言われました。もうね、なんかあったらね、お金借りるしかないんで、ちょっとね、怒られると思ったけど、ちょっと恥を忍んでね、行ったんでね、
なんかあった時ね、ちょっと一旦借りるわって言っといて。ちょ、怖いんだけどね。え、待って。確定枠斧ってちょっと舐めてる。これ確定枠だよね、多分。はぁー、待って。16% ずつでしょ。32% ぐらいあるでしょ。持ってるし。持ってんだよなぁ。あー、自分で手に入れてみたいんだよなぁ、スタバのモーション。うわぁ、これさぁ、本当はこの福袋を引きたかったんだけど、それどころじゃない、多分。だって7周年も来るでしょう、7周年記念オーダーがさ。こんなところで本当はジェム使いたくねえんだよなぁ。あー、単発のバイト、もうタイミーでバイトするか、マジで。しんどいわ、本当に。あー、どうしたらいいんだ。お金降ってこねえかな、マジで。これ、アクセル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 。あー、鎧見たいんだよな。鎧見してくれ。来い！あー。このゲーム、なんなん、マジで。足元見よってよ。さすがに来るやろ、そろそろ。さすがに来ないと、しばくぞ、マジで。このさ、てかこの背景なんか上さ、上ちょっとなんか黄色い光来てない？なんか黄色く光ってんの？これ何の光これ？アインクラッド、何クリアしたとするときの光、これ何？まひったときのビリビリっていう光これ、なんか雷、このさ、この上の黄色いやつ何？このさ、光、この光何なの？マジで誰か分かる人いたら教えて。このさ、上の変な黄色い光なんなんか知ってる人いたらちょっとコメント欄で教えていただけるとありがたい。これマジで意味わかんねえんだけど、これこのさ、これ75層だよね。もう今さ、スカルリーパーなんて瞬殺っていうか持ってる、今の混迷をうがつやつは持ってる。これも、モーションゴミなんだよな、これ。モーステさんだよ。マジこれ、スタバ来てくれ。スタバー。これ3周できるかな？もうこれでスタバ来なかったらさ、このゲーム引退するかどうかちょっと考えさせられるね、もう。なんでこんなさ、スタバのモーション見るためだけに引いてんの、バカじゃん。おー、びっくりした、びっくりした、うるさ。うるさ、なんかおじさんがなんか、おじさんがなんか、うるさかったよ、今。びっくりさすなよ、マジで。おじさんがなんかびっくりさしてきた。おじさんの声もう一回聞きたいんだけど。え、じゃあおじさんのあれ、鎧もらえんじゃん、進化したら。あ、やったやったやった、や、え、やったやったのか。あー、ちょ、ボイス聞き損ねた。うわー、ちょっと完全舐めてたわ。あー、こっち、あ、でもこれは普通に嬉しいんだけど違う。あ、でもあと一周できるじゃん。7725か。いけるいけるいける。ちょ、ヒースクリフの音声も聞きたいんで、一応あの、アビリティっていうか、全部飛ばさないでおくか。なんかの音声聞けるかもしれん。新しい音声かな？ちゃうかな？優美一戦。これ、アビリティだから、こっちでおじさん来ない。おじさんじゃなくて、おじさん求めてる男って気持ち悪いな。あ、ごめん、これなんかの差別の、なんか、あれだよね。そういう人たちに対する、発言としてはちょっと不適切でした。なんか、すっごい、失礼なこと言いました。申し訳ありませんでした。今ほんと多様性の時代で本当にね、バカにしたらあかんので、なんでもちょっとまずいなと思いました。本当今のはまずい発言だったと思います。もうなんか本当にさ、その自分でも無意識にさ、人を傷つけてるかもしれないっていう風になんか思うんだよね。あんまり良くないなと思って、あんまりっていうかすごく良くないなと思って、うん、なんか皆さんもね、お、あ、今の小春の、あー、なんで飛ばしちゃったんだろう。うるせえな、さっきから。私は
あなたのパートナーだからっていうやつでしょ、多分。わたパート、私はあなたの、あ、なんかね、略せないかな、アナパト、アナ来い、あーい、なさえる剣祭。いやー、ちょっとおじさんの声聞きたい、おじさんの声聞きたいってやべえやつじゃん、おじさんの声聞きたいとか言って。これ10連目かな、11連片手ちょ、あれ11連じゃない、あれ、あ、違う、ステップ2か、あぶねえ、ステップ3。あー、でも神通力小春はまあいいんじゃない、まあいいでしょう。これ槍も別に求めてねえな、槍もいいでしょう。でも待って、勇気を出してか3回来た、マジめっちゃ勇気出んじゃない、これはいい風に乗ってきたんじゃない、ビート版勇気。お、片手食券来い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 、うんこかよ、可憐なる闘志、可憐なる闘志うんことか言ったら、名工義塾、もう斧って何があんの、常設スキルとか把握してないですよね。もうおじさんは別に来ても来なくてもいいけど、ビートバンクールな。11連目片手直剣、はぁ、あれこれ10連目、これ、あ、10連目か、片手直剣、片手直剣、片手直、あー、なんだこのジジイ。ヒースクリフだ、よろしく頼む。ヒースクリフだ、よろしく頼む。ヒーヨロ、ヒーヨロくんなし、くっそー、スティッチだけ引いちゃおう。スティッチで来るかな、ハンサムガイ、小さな勇者ゲット。もうこれ飛ばしちゃおう、飛ばしちゃいまーす、飛ばしちゃいまーす。片手直剣、片手直剣、おお、ステージで来るかわからんが、奇跡の引き、あーい、バカがよ、もうさ、なんだよこのゲーム、なんでヒスクリばっか来るわけ。え、これさ、5000円だったらいける、これさ、拒否られないかな、拒否られるかな、5000だったらいける、拒否られたなんで拒否られんのマジで、ふざけんなし。じゃあせっかくなんで鑑定引いとくか、ウィーン、あー、なんでさー、こういう、あー、うーわ、なんでさー、はあ、マジ意味わかんねえ、言わえよ、なんでさー、確定枠、なんで新星4確定にしねえんだよマジで。ほんとはもっといっぱい狙いたいスキルなんのに、なんでこんなスタバなんか狙わなきゃあかんねん、もうモーションが気になりすぎてさ。うわぁ、無駄にジェム使っちまったわ。まあでも、これが無駄じゃないことを祈ろうす。パワラ4のアクセルで、アクセル中になんか、回避率が、ふぅ、ふぅふぅで、ただなんか切りやす入れらんないから、まあ大体斧か弓かって感じかな、使うの。うわぁ、攻略日記念、攻略日記念、あ、へぇ、あれじゃん、リーパーって5日間なんだ、攻略日記念うんたらかんたら、へぇ、あー、爆死しました、爆死と言っていいのかわかんない、ヒースクリフは当たったけど。あ、そうだ、ヒースクリフあれだ、強化してあれ、見た方がいいよね。これか。
これをなんか、進化するとなんだっけ、鎧もらえんだっけ、多分実績達成かなんかだよね。でこれで進化しました。実績これか。お、ヒースクリフの鎧を入手する。ほう、でどんな感じ、アバターだっけ。ヒースクリフの鎧っていうのがあんのか。どれだ、なんでスタバ見せてくれないのよ。どれ、待って、このさ、このスタバオーダーっていつまでや。12月3日、あ、12月3日ってことは12月に引いてもいいのか、ギリ。あ、12月に引こうかな。ってことは7周年記念オーダーはもう12月に引いていいか。って考えると今じゃなくてもまあギリ間に合うと。とりあえずアバターが、女だとさ、装備できないとかあるかな。これ女性騎士団員、どれだろう。あ、間違った。これ、どれ、どこにあんの。ちょ、これズボンだよね。どこにあんのこれ。なくない、これちゃうよね。男じゃダメ、これ違うもんね。女性騎士団員のやつだよね。あ、もしかしてこれ男専用とか。ここでなんかちょっと待ってこれ性別絶対これ変えたらさ、ほら気持ち悪いことキモこのまま性別変えるとキモいんだよなマジなんだこれキッショキッショマジでこれでどっかにあるはずなんだよな。ない、受け取ってなかったっけ。待って、もう受け取ったよね、受け取ってないの。ヒースクリフの鎧あるんだよね、ちゃうの、どれ。ないの、なくない、どこにあんの。あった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 、やだこんなのやだじゃあこれさ、これヒースクリフの鎧のままこういうさ、レイピアとかさ、フォトンソードとかさ持ってさ、こうこんなおっさんの鎧やだな、このおっさんの鎧なんかムキムキしてんだけどこれ腹筋のあたりムキムキしてんだけど何これ、こんなもののために課金したの俺、嫌なんだけどマジで。これちょっと、これでハゲにしてみよう。これハゲにしたらどうなのこれこれ団長です団長です、これセンチュリオン団長。こんなんパーティーに来たらやだわうーわ最悪マジで、いらねえでも今これ引かないと手に入んないやつが、男性専用って書いてあるわこれ。うわー、これ欲しかったな、面白そうなのにゃこれ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録していただけると次の動画作りながら気が出ます。ではまた。